あ、ごめん。全然。はい。何をしてんねんな。なんかノリ悪あれ。
よし。ロング1個分。ガチャやった。ラスティン。あっさり。めっちゃ曲がった。フォアやな。いやマジで最後めんどくさかったロム。だって実力じゃ絶対無理やから。めんどくささで言ってますけど、そんな小手先のあれじゃ無理です。